今月12日13日のライブで、欅坂46としての活動に終止符を打ち、新たなスタートを切ったアイドルグループ、櫻坂46の小林結衣、菅井友香、羽生瑞穂、渡辺梨沙、田村保乃の森田ひかるが29日、オンライン上で行われたイオンカード20周年キャンペーン発表イベントに出席。新グループ名で初のイベントに登場し、改名後の心境や一足早く今年を振り返った。この日はイオンカード誕生20周年を記念して行われたもので、櫻坂46が新 CM に出演。次の自分へ進むあなたにをテーマに、新しい環境下の下で一歩を踏み出す姿が描かれており、菅井は、生まれ変わった私たちが CM に出演させていただけて嬉しいなと思いましたとにっこり。改名した櫻坂という名前の印象について、菅井は、最初は欅坂とのイメージがガラッと変わるなと思いましたと告白。続けて、桜というのは個人的にも大好きなお花で嬉しいと思ったのですが、花言葉を調べたら精神美だとか優美な女性とか、とても素敵な花言葉があって、品格あふれるグループになってたくさんの方に愛していただけるように頑張りたいなと強く思いましたと新たな一歩へ意気込むと、他のメンバーもうなずいていた。渡辺は、一人一人が個人としてもっと活動の幅を広げていけたら、より強くグループが強くなれると思います。それぞれ新しいことにチャレンジしていけたらなと思います。田村は、今までよりも子が立つグループになるのではと思います。自分の個性を見つけられるように、これからも頑張りたいなと思いますと力を込めた。最後に、今年1年を振り返ることになり、森田は、今年は欅坂46から櫻坂46へ改名したので、変化の年だったと思います。小林は、今年は大変な状況になり、お家で過ごす時間も多く、私自身もなかなかお仕事ができない状況でした。その中で、何ができるのだろうかと考えた1年だったと思いますと回顧。一方、羽生は、2020年はネズミ年ということで、ネズミは英語でマウス。今年も食べるときはいただき、マウスを体現できた1年になったなと思いましたと笑いを誘った。次の自分へ進むあなたにをテーマにしたイオンカードの新規入会キャンペーンは11月1日から申し込み受付をスタートさせる。詳細は公式サイトまで。